MC の前田です。いつもご視聴ありがとうございます。今日はアングル上からスタートとなっておりますけれども、先日ですね TM サーキット和歌山にて無事シェイクダウンを終えたばかりの TA08R となります。まあ今のところ、まあ直近の目標としましては、2月に開催されるタミヤグランプリの、大阪、インテックス大阪ですね、あそこで行われるレースということで、まあ、エントリーの方はしておきましたので、あとは抽選が当たるかどうかということを待ってるという状態なんですけれども、まあ一方で車の方の準備は進めとかないといけないので、まあ今からですね、そのインテックス仕様の、TA08R に調整していこうかと思うんですが、その一方でちょっと気になる点というのがいくつかありまして、それをですね今から確認していこうかなというふうに思っております。まずはこれですね、アルミデフホルダー、これ私キット標準のこの樹脂のものに変えて、こちらのオプション OP2079 の 0.5 ミリオフセットタイプのものを前後に入れたんですね。でこれに関しては、ノーマルのものが 0.8 オフセットなので、それほど大きく上下移動しないということになるわけですよね。この 0.8 の上下の動きよりもコンマ3内側での上下移動ということになるので、より細かく、ノーマルが 0.8 で 0.5 ひっくり返して 0.5 の 0.8 ということで、まあ言うたら4段階のデフの高さ調整がこれでできると。もちろんこれは樹脂なので、同じ剛性とか同じ駆動効率ではないかもしれませんが、寸法としてはこっちとこっち違うので、まあ、それで細かく調整できるかなと思って私今回これを買ったんですね。で、その裏側に書かれているのが、今回まあ、タミヤが訂正を出した部分だと思うんですけども、これ樹脂製のベルトテンション調整部品に変えて使用。これに変えて使用。剛性、精度の高いアルミ製のためデフのホールド感と回転効率を高めますと書いた。あ、なるほどなと。私はこれでなるほどと思ったんですけど、実は 0.8 を買った方があれって思われたんですよね。で、まあこれスマホの画面そのまま今映してますけども、これタミヤのサイトに出てる訂正ですけれども、キット標準仕様には 0.8 ミリオフセットが使用されていますので誤った表記となります。正しくはアルミデフホルダー 0.5 ミリオフセットがキット標準仕様に対してデフの位置を高くする部品となりますということで、要はそういうことなんですよ。両方を低い位置に合わせた時に、こっちの方がこの 0.5 ミリの方が要はコンマ3高くなると。逆に、でもひっくり返したら 0.8 上に上がってるものに対して 0.5 しか上がらないので、キット標準の方が高いというふうに言えたりもするんで、これってだからどっちを上にするか下にするかで結構ごちゃごちゃになるなと思いながら見てたんですけれども、まあさほど気にすることじゃないですよねっていうのは自分がこれを見た感想で、要はこっち、0.8 ミリタイプと 0.5 ミリタイプと2種類発売されていて、キットと同じ寸法のものでアルミに変えたいなら 0.8 ミリオフセットを購入して、より細かく数字の違うもので調整したいという場合はこっちの 0.5 ミリオフセットを買えばいいと。だからまあ、なんていうんですかね、間違って買ったっていう可能性、キット標準と同じもので実はキット標準が 0.5 だと思って買った方がいらっしゃったのかもしれませんね。そこが落とし穴だと。説明を見ると、これがね、だから、樹脂製のベルトテンション調整部品に変えて使用っていうことやから、この 0.5 がキット標準と同じだなと思っちゃった。そういう方が問い合わせた。じゃあ、実は違ったと。0.8 がキット標準だったと。ちょっとね 0.8 の札がないのでどう書かれてるか見てないんですけども、
確か、うん、こっちがキットと同じサイズという書き方はしてなかったと思うんですよね。ここに出てたのかな、なんかこれがアルミデフホルダーでも、これ口絵は書いてないですよね、うん、なのでちょっとそこがね、うん、間違いやすかったというところかもしれませんので、分かってればいいんですよね。分かってれば 0.5 と 0.8 の違いをちゃんと使い分ければいいということなんですけれども、まずそういうことが一つあったと。これが一つ目、次に気になったところというのが、この今回買ったローマウント台形アルミスプリングリテーナーなんですけれども、これ説明書によると、この元々ついてる V2 の5という樹脂のパーツに変えて、このアルミのものに変える。これで、スプリングが下がるということなんですけども、加えて、この 0.5 ミリのスペーサーですね、5.5×0.5 のスペーサーをかました状態で、よいしょ、これをつけるという指定になってるんですね、説明書で言うと。つまりこれ 0.5 上がってる状態になるんですね。あるのとないのとでは、これ 0.5 の高さの差が出るじゃないですか。で、それはあんまり気にせず、このままこの間シェイクダウン行ったんですけども、これだと、このノーマル樹脂と高さ変わらないよというふうに教わったんですよ。で、ほんまかいな。で、これを外すことによって、このスペーサーを外すことによって 0.5 下げることができるんですよっていうふうに教えてもらったんですね。ほんまかいなということで測ってみたいと思います。もともとキット標準っていうのは、このスペーサーがない状態でここにこう樹脂が刺さってる、この状態じゃないですか。で、この状態でここのスプリングの底の部分にこのノギスを合わせて、ちょっとね、変則的な測り方になるんですが、ご了承ください。これでちょっと合わせてみると、13.3 になりました。うん、ちょっとこっちがね、きっちりかからないんで、ちょっと多少目分量ですけど、13.32。これを書いておきますね。13.32。これがキット標準です。で、これをそのままアルミリテーナーに変えてみましょう。これが一番下がってる状態のはずです。これきっちりね、奥まで入ってる。で、これで同じように、ここ高さを測ってみますね。で、これで引っ掛けた状態で、やっていって、目分量でいくと、12.62。だいたいこんな感じになりました。12.62。もう、だいぶ下がってますよね。コンマ7ぐらい下がってるのかな。で、これで 0.5 の、スペーサーを、かませた状態でやったら、当然これに 0.5 を足した分になりますんで、13.1 ぐらいになるはずなんですね。13.1 ぐらい。なので、測ってみますと、でもやっぱり 13.1 ですね。13.11 となりましたので、やっぱりそうですね。13.11。ここは、0.51。だから、やっぱりスペーサーの分 0.5 増えたってことですよね。一方で、ここがコンマ2違うんですけど、コンマ2なんで、それは誤差範囲かなというふうに見てもいいのかなと。もっときっちりと測れれば、ここがもっとピタッと32と11じゃなくてもっとピタッとなったかもしれませんが、今自分で測った分だけでも明らかにこのスペーサーが入ってると、確かにノーマルとほぼ変わらないという状況になってしまいますし、この 0.5 を外すことによって、大きく 0.5 ないし 0.7 ぐらい 0.56 ぐらいちょっとこう
下がるということになりますので、より効果を感じられるという意味ではこれはもう絶対外しとかないとっていうことになるんですね。だからこの状態でこうしとけばいいわけですね。でまあまあ底打ちするほども多分沈まないかと思うんで、ひとまずこの状態でいいかと思うんですけども、この 0.5 のスペーサーを上に置いといた状態でね、でしたら一番短いダンパースプリング下の状態で使えますんで、これでダンパーの動きが変わると、聞くところによると上にあるよりも下にある方がダンパーの動きが早なるというようなニュアンスで聞きました。この辺はまたそれぞれノウハウがあるところだと思いますが、少なくとも、スペーサー 0.5 を下に入れる説明書の通りに組んじゃうと、実はこのノーマルのプラと変わらん結論にまあまあ至りましたので、そんなところでいかがでしょうか。ちょっと気になった点ということでこうなりました。でまあここまではですね、私が追加したオプションで気になった点、まあ、もちろんもうこれどこかしこで、当たり前のように出ていたらごめんなさいね、私が知らなかっただけということで聞き流していただければいいんですが、で一番ですね、今回この動画を撮ろうと思ったきっかけになったのが、このセンターシャフト問題という言い方でいいでしょうか。実はね、全然気になってなかったというか気づいてなかったことなんですけれども、最近ネットでちらほら見かけるようになりまして、ここのセンターシャフトがきついっていう言い方でいいのかな、このギアがスパーギアがスムーズに回らないという事例が起こっているということで、そこのセンターシャフトの長さが足りないということなのかな、なんかパーツ交換を頼んでるとカスタマーに、なんかそういうネタというか記事というか読んだので、私これもうこのままシェイクダウンしてたのでひょっとして自分もそれとかって気になってるんで、今からちょうどスパーを交換しようと思ったんですよ。タミグラレギュで確かこっちのコンマ4モジュールとこの30のピニオン、この組み合わせが確か指定ギアだったと思うので、今からこれスパーを交換しようと思ってますんで、ちょうどいいということで検証してみます。私それに気づかずにシェイクダウンしていたのかどうかというこれなかなか、ドキュメンタリー的ですね。行ってみましょう。まずはバラします。これ、まあ、外した状態なんですけれども、こう回してみるとこんな感じなんですね。こんな感じ、まあ、回らないわけじゃないんですけれども、ガタが全くないですね。この横へ動かそうとしても全くガタがないということで、まあ回らないわけじゃないんで、これでロスが出てるとは思わないんですけれども、ひょっとしてこのガタが出ないことを言うてるのかなという気にもちょっとなったので、で説明書を見るとここ 5mm のスペーサーが入ってるんですね。で、もう一回一旦外してみて、ここにこうスペーサー 0.5mm が入ってると、これね、でこれをこの反対側にも入っている 0.3mm のものに変えてみようかと。これ手持ちであった分です。キットの中には入ってなかったものです。ただ同じものなので、まあ問題ないと思います。でこれで要は 0.2mm 薄くなった、スペーサーをここに入れてみると、ならどうなるか、ちょっとガタが出てるんです。こうわかんないぐらいですけれども 0.2mm の差なんでね。ただ明らかにカタカタなってる。で回してみます。確かにさっきより軽くなったような気もします。こんな感じ、こんな感じ、どうですかね。でこれでいいんだったらこれでいいじゃないですか。なので、ひょっとしてその対策品っていうのが、そのこのシャフトそのものが若干長いものになっているのか、それとも本当にこのシャフトよりも短くて、もうここがギシギシにこう
こんな感じで回らなくなっていたのかっていうところがちょっと気になるので、ちょっとまた尋ねてみてもいいかもしれませんね、カスタマーの方にね。あ、それですか、もうパーツ買えませんっていうことになるかもしれませんけど、ひとまず、せっかくなんでこのガタが出るように0.3mm のスペーサーに変えて、ここスパー交換してみたいと思います。はい、ということで、元通りになりました TA08R ですけれども、まあ変更した点というのは、ごめんなさいね、これキットに入ってたコンマ4モジュールのスパーって110枚なんですね。でこれでいいんだと思ってたんですけど、改めてタミグラのレギュレーション見たら116枚だったですね。ということで、これ前から持ってる116枚のスパです。で、これに変えないといけないことで、もう一回外さないといけないんですね。で、ピニオンの方は30枚。これ、コンマ4の30枚。だから30枚と116枚が正しいギアの組み合わせということで、途中110って言ってたような気がします。だってこれつけるつもりだったんで、これ間違ってます。気をつけてください。っていうことで、キット標準から変えたところというと、その 0.5 のスペーサーだったものを 0.3 のものに変えて、若干こうガタをつけたんですけども、特にね、つけた後、変わってるって感じはしないんですけれども、ひとまず、今の段階ではこういう風になっておりますんで、また後日ですね、どうなっていくか、報告していきたいと思います。また何か、教えてください。ご存知の方はよろしくお願いします。ここまでご視聴ありがとうございました。